シャツルさん、あの東京記念始まりますけれども、はい、初日直線に4人、はい、九州勢並んで、はい、いけるかどうかですけど、はい、こういう時シャツルさんというのはどういう心境なんですか？はい、いや心境はそうっすね、まあ、ちょっと順番に、はい、まあ迷います、はい、その、はい、先頭もね多く務めてこられてますけど、はい、こういう時に番手回りたいなとかそんなこと考えたりは？いやそうですかね、まあ、先頭の方は気が楽かなと思うんですけど、はい、はい、まあ、基本的にはその先頭がすごく多い、はい、ですけれども、まあ、金川さんや、ね、はい、山田兄弟の気持ちもあるんでしょうし、はい、うん、そうですね、はい、もうみんなの気持ちがあるんで、うん、はい、ちょっと、まあ、どこがいいか、はい、うん、じっくりちょっと話し合って決めたいなと思います、はい、そのかちょっと気になるのがダービーの時がまだね、はい、体調が良くない影響残ってたみたいですけど、はい、そうですね、はい、ちょっといまいち、はい、ちょっとなんかチャキッとしてないかなと思います、はい、今回は？今回はどうですかね、まあ日に日には、はい、良くなってきてはいると思うんですけど、うん、はい、佐世保バーガー作って食べたんでしょ？はい、あ、はい、見ましたよ、はい、私はインスタグラム追っかけてましたよね、はい、ちょっと、はい、いただいたんで、はい、ちょっといただいたハンバーガーを、はい、美味しくいただきました、うん、ちょっと、ね、竹尾の前になんで佐世保なんだろうとは思ったけど、はい、あ、はい、そうですね、もう、はい、ちょっとちょうどタイミングもらったんで、はい、じゃあ西九州パワーということで、はい、力発揮して頑張ってください、はい、頑張ります。赤手じゃん、違うじゃん、お前だろか、山田兄弟を組んでいただいて、ちょっとみんなでこうちょっとスクラム写真撮影、まずこれいいんだよ。